ロイヤが足りないな。よし行くか。絶対バレない秘密の貯蔵庫へ。さてさて着いたぞ。みんな、レッドストーンはこう使うんだ。レッドストーン。マイクラマスターペケロンのマイクラちょいテク講座。レッドストーンの隠し扉の作り方。まずは土台を2個置こう。使うブロックは何でもいいぞ。ここにレッドストーン反復装置をこちら向きに置く。その先にピストンを右向きに置こう。土台の右隣の床を一マスずつ掘ろう。土台から3マス開けた右側に土台を3個置く。さっきと同じように土台の手前側に反復装置を置いたら、反復装置の左側にピストンを左へ向けて置こう。その手前側には反復装置を奥向き、ピストンを右向きで置くんだ。土台の右側を一マスずつ掘ろう。その土台からまた3マス開けて土台を4個置く。ここもさっきと同じように反復装置とピストンを2個ずつ置いておこう。ピストンから2マス開けた右側にピストンをもう1個左向きで置こう。土台の右側を1マスずつ4マス掘ろう。真ん中の土台の反復装置の先からレッドストーンを2マス伸ばす。その先に観察者を置く。顔が手前側を向くように置くぞ。さらにその先にレッドストーンの鉱石を置こう。その隣の場所にも同じように置いていく。ただしレッドストーンは1マスにして、レッドストーン鉱石が横一直線になるようにする。ここにも同じように観察者とレッドストーン鉱石を置こう。今度は奥側のここに土台を置く。全部で5個だ。反復装置からその土台までをレッドストーンでつなげる。先ほど掘った穴の中を通るように置くぞ。右側の部分も同じように置く。土台の両端にレッドストーンの松明を1本ずつ立てよう。その間をレッドストーンでつなぐ。土台の奥側にレッドストーンの松明を貼り付けよう。さらに奥側に土台を6個置く。左側の反復装置から同じように土台までをレッドストーンでつなげるぞ。壁に貼り付けたレッドストーンの松明から土台までをレッドストーンでつなげる。先ほどのように土台の両端にレッドストーンの松明を立てて、その間をレッドストーンでつなぐ。また土台の奥側にレッドストーンの松明を貼り付けよう。今度はここに土台を一マスだけ置く。手前側にレッドストーンの松明を貼り付けたら、先ほどのレッドストーンの松明と土台をレッドストーンでつなぐ。さらにここに土台を1個置き、その横に吸着ピストンを2個重ねておく。左を向くように置こう。吸着ピストンの先にブロックを2個置く。このブロックは扉になるぞ。レッドストーンの松明から吸着ピストンまでをレッドストーンでつなげよう。正しく作れていればこの時吸着ピストンが動くぞ。さらにここにレバーを置いておこう。今度は最初の方に作った土台と土台の間に橋を作る。長さは3マスになるはずだ。下の回路を妨げないように土台よりも1マス高くしよう。その隣も同様に3マスの橋を架けよう。さらに右にも橋を作るけど、
ここは長さを6マスにしよう。そしてその右端はこのように土台を置いて階段状にしたら、そのまま手前まで土台を作る。レッドストーン鉱石と同じ列になるまで伸ばそう。一番先は土台の高さを2マスにしてボタンをつけておこう。使うボタンは何でもいいぞ。反復装置を奥側の土台からレッドストーンを端の上まで通す。ここの土台からもつなげていこう。この反復装置からもつなげる。ただし先ほど作った6マスの端の上にだけ反復装置を1個左向きに置く。そしてレッドストーンをボタンの裏まで伸ばすんだ。レッドストーンのブロック3個をそれぞれピストンの前に置こう。最後に壁を作って装置を隠そう。この時壁用のブロックを置く動作に反応して装置が作動してしまう。しばらく待って全てのレッドストーン鉱石が光らなくなったらボタンを押してリセットしよう。これで装置の完成だ。装置の使い方。3つのレッドストーン鉱石を手で叩こう。叩く順番は関係なし。3つ全て叩くと隠し扉が開くぞ。中に入ってレバーをオンにすると隠し部屋の中からドアを閉められるぞ。隠し部屋から出て全部のレッドストーン鉱石が光らなくなるのを確認できたら右端のボタンを押そう。装置がリセットされてまた動くようになるぞ。ちなみにレッドストーン鉱石を叩いてから光り続ける時間はランダムなんだ。5分以上光ることもあるので消えるのをじっくり待とう。ちょいテクアドバイス。壁を石にして他の鉱石も埋めるとブランチマイニングの通路見たくなってさらにバレにくくなるぞ。みんなもぜひ作ってみてね。これは絶対バレないよ。さ、ブラマイ行こう。ん？なんかここさっきも来たような。お、レッドストーン。フリフリフリ。あれ、よく見たらここ僕の隠し扉じゃん。うわー、僕